はい、ブンクラです、マインクラフトやっていきたいと思います。で、今まではモッドを入れた実況をしていたんですが、ちょっとゆっくりですねマインクラフトの世界をじっくりと楽しみたいなと思って、今回から、バニラで実況していこうかなと思います。で、皆さんも、気づいたことがあったらどんどんコメントをしていただけたらなと思います。あれをああした方がいいんじゃないか、これを作った方がいいんじゃないかとかね、いただけたらなと思います。じゃあシングルプレイ新規作成で、ワールド名、普通にちょっと文からと入れてやっていこうかなと思います。で、この辺のワールド設定は変えずにこのまま行こうかなと思います。じゃあいい世界に行けることを祈ってスタート。さあ、何か花に囲まれたとこに出たね。さあ、で、今回のスキンなんですが、スーツ姿の僕で今回行きたいと思います。特に意味はないです。よし。さあ、こっちは海なんだね。海なんだね。とりあえず所持品の確認しとこう。ね。よし。じゃあ、この辺を見て回って、鳥さんがいますね。意外と狭いとこなんかな？なんか結構森が続いたワールドだね。よいしょ。よっ。痛い。じゃあちょっと木も取っていこうかな。まず木を取るっていう実績があるもんね。所持品確認の次にね。木を手に入れる。よし。じゃあ原木が取れたので、これをクラフトのとこに置いて木材にすると。で、これを4つこう並べて、よいしょ。作業台ができると。よし、まず作業台ができました。で、今日の目標は場所を見つけて、仮拠点を建てるっていうことを目標にやっていけたらなと思っております。スーツで川の中に入るってなんか悲しいスーツで川の中に入るってどうなんだ。さあ、何かいいものがないかな。白樺の木も生えてるね。ちょっとこっちの方行ってみよう。で、まだちょっと食べ物がないんでね、なるべくスタミナを減らさないようにと言いながら走ってしまう。ワクワクするよね。よいしょ。あそこにサトウキビが見えるね。ちょっと切ってみよう。よいしょ。これもね、使うと思うんで持っていきましょう。よいしょ。お、羊さんの声がしますな。ベッドを作るのに羊毛がいるので、羊さんにもちょっと会いたいんだけどな。どこで声がしたんだろう。あ、いました。羊毛がね、ベッドを作るのに3ついるので、羊さんに3匹。羊さんが3匹いてくれると助かるんですが、あ、ちょうどいらっしゃる。じゃあちょっと、羊さんには申し訳ないんですけども、棒を作って、木をこう置いて剣を作ると、いざ突撃。じゃあちょっとかわいそうだけど、えい、よし。こうやって倒すとね、お肉と毛を落としてくれます。よいしょ、よいしょ。じゃあこれでベッドが作れると。木を3つ並べて、その上に今手に入れた羊毛を色違いでもいいので置いてベッドを作ると。このベッドで寝ることによって、なんだろうベッドで寝ることによって、死んだりした時に、生き返れるポイントが変えれる、リスポーン地点を変えることができるということですね。よいしょ。お、早速鉄が見えた。ちょっとこの鉄取ろうかな。棒を置いてツルハシを作ります。よいしょ。こうやってツルハシの形にね、置いてやったらツルハシができるので、ちょっとこれでね、ちょっとまだ鉄は、この木のツルハシじゃ鉄は掘れないので、まず石を掘ります。一応いろいろ順番があって、木で掘れるのと鉄で、石で掘れるのとって、こういろいろ分かれてるので、その辺もね、ちょっと面白いところです。なので、木のツルハシでこうやってやっても時間がかかる、これを壊した時に
何も取れないと。でも石のつるはしでやればこうやって取ることができます。よし、鉄も取っておこう。結構重要なんでね。よし、じゃああと石炭が欲しいのでちょっと探してみようかなと思います。あ、炭なかった。鉄はいっぱい取れた、29個も取れたけど炭がなかった、残念。よいしょ、あそこの山の上だったりとか、ここにあるのが炭ですね。これを取っていきたいと思います。作業台に石をこう丸く置いてやって、かまどを作ると。で、このかまどの中の上に焼きたいもの、下にこの燃料、石炭だったりとかを入れてやると、こうやって燃やすことができます。よし、焼けた。焼いた羊肉、これを食べることによって下のお肉のゲージがちょっと復活するので、引き続き焼きながらちょっとこの炭をね掘っていきたいと思います。よし、じゃあもうちょっと冒険してみようかな。お、そうだ、松明作んなきゃなので、棒の上に石炭を置いて松明を作ると。 OK。 お、なんか広がった、平原だね。これ平原が結構好きなんで平原に住もうかな。うん、なんかいい感じだねこの辺。お、うさぎさんだ。あ、ここいいかも。結構なんかいろんな動物もおるし。うん、穴もある。おー、危ね。あ、村もあるよあそこに。お、いいじゃん。じゃあここにしよう。村気になるけど、ちょっととりあえずここにしよう。よし、じゃあここに、家を建てたいと思います。できました、一発目の家。なんか中途半端だねでも僕の力だとこんなもんです。これが限界です。ちょっとずつね、あの家を建てる力っていうのも身につけていこうかなと思います。こっちの方にね、村がねどっちかにあったはずなんだよね。あ、ちなみにこの2階なんですけど、一応ここにはしごを設置して2階作ったんですけど、まだ何もなくて、エンチャントの部屋にしようかななんて思ってます。よいしょ。ちょっとね、まだいろいろ内装とかもやっていきたいんですが、材料が全然ないので、とりあえずちょっとここでお休みしてですね。なんか村がねあった気がするんだよね。今ね家で鶏を2匹飼っているので、あれも増やしていきたいなと思ってはいるんですが、どうだろうこの村。あんまりでかくないかな。初めての村ですけども。あ、でかいか。え、結構建物あるよねこれ。ここ埋まっとるけど、え、なんだこれ、2個村がつながっとる感じ。結構大所帯なんだけど思ったより。え、気のせいかな。ちょっとどうも、武器鍛冶屋さん。あ、早速エメラルドもらえるけど、どうしよう、1個もらっとこっか。ありがとうございます。よし、ちょっと見てみようか。この中はまあ何もないよね。ここは、あ、ここも何もないけど、ちょっとゾンビが湧いたら嫌なのでバケツ節がてら置いといて、ここは教会。もうビビるよここは教会だよね。入り口がちょっと見当たらないんですけど、ここか。まあちょっと入っていてもらおう。よいしょ、とりあえずね、ちょっと入っといてもらって探索をしよう。ここ広いな。どうも、あなたは。あ、この方も武器鍛冶屋さん。あ、結構いいね。で、ここには肉屋さん、武器鍛冶屋、なんか武器鍛冶屋さん多いね。牧師さん、ほう、いいんじゃない。結構村人さんは多いんだけどな。ちょっとでもこの村でかいだけに、なんか潰れたら嫌だなっていう気持ちがあるので、ちょっとここをね、ちょっと守ろうかなと思います。そうだな、とりあえずフェンスで囲ったりしようかな。よいしょ、ちょっとお邪魔しますね。棒を真ん中に置いて、ブロックで左右を挟んで、
ちょっとこの村人さんたちを守りたいなと思います。じゃあとりあえずこの村は大丈夫かなと思います。なんとかねギリギリ守っていてあげようかなと思います。あれ出てきちゃった、なんでどうしたの必死かよ。よいしょ、よいしょ。じゃあちょっと僕もねこの村に松明を立てて、石炭がだいぶなくなってきたのでちょっと家の下をねまた掘って次回再開しようかなと思います。今回はご視聴いただきありがとうございました。こんな感じで、まったりやっていこうと思いますので、皆さんも、ちょっと気になるなと思ったらまた見てください。ではありがとうございました。待って、これ手の内側が濡れてないんじゃないか、スキン。ちょっと直せよ。はい、了解です。チャンネル登録よろしくお願いします。